今日は現代ヒップホップの主流トラップのスタイルを解説するよ。トラップは海外では超メジャージャンル。でも日本ではあまり有名ではないかな。一応解説しておくと、トラップはヒップホップ系音楽の現在の主流ジャンル。音楽的な特徴は低音の重いベースとハイハットの細かく刻むような音だね。今の BGM でも鳴っている高音の細かい音、これがトラップの分かりやすい特徴だよ。スノはトラップの生成を苦手にしていて、トラップと入れても微妙な曲しかできなかった。スノでトラップをどう作ればよいのかは海外ではよく話題になるテーマだよ。スノのトラップの効果は改善されていって、 V4.5 プラスでようやくトラップらしくなった。それじゃ V4.5 プラスで効果の改善されたトラップのスタイルを解説していこうか。 UK トラップはイギリスのトラップのこと。普通のトラップより多少暗めの曲になるかな。スノではよくあることだけど、単純なトラップだと曲調が安定しない。トラップにもいろいろな曲調があるからね。もう少し細かく指定してあげた方がいいんだ。ラテントラップはラテン要素を足したトラップ、 EDM トラップは EDM 要素を足したトラップ、他のジャンルの要素を加えたトラップで、特に有名なのはこの2種類かな。それじゃこの3種類のスタイルがどんな曲を作るか聞いてみようか。情熱が走るどこまでも止まらない炎の燃え尽きても心の奥にあるこの想い永遠に響け。情熱が走るどこまでも止まらない炎燃え尽きても心の奥にあるこの想い情熱の歌。時が止まるその瞬間、瞳の中映る未来、星の海に浮かぶ希望、暗闇情熱が走るどこまでも止まらないよの燃え尽きても心の奥にあるこの想い永遠に響け。情熱の歌。情熱が走るどこまでも止まらない炎燃え尽きても心の奥にあるこの想い永遠に響く。情熱が走るどこまでも止まらないほど燃え尽きても情熱が走るどこまでも止まらないほど燃え尽きても心の奥にあるこの想い永遠に。3種類のトラップのスタイルがどんな曲を生成するか聞いてもらったよ。トラップはハードなヒップホップ系統で、日本では好みの分かれる曲調だと思う。ただトラップのリズムだけを使った
他のジャンルの曲も結構あったりする。スノでもトラップを混ぜるとそれができる。リズムだけを使う方法も面白いと思うよ。動画の後半ではトラップから派生したジャンルのスタイルを解説するよ。ドリルはトラップの特徴的なリズムをより複雑化させたハードな曲調が特徴。スノはドリルは昔から効果があったから、私はトラップの代用でよく使ってたよ。プラグはトラップのリズムを残しつつもかなり柔らかな曲調が特徴的なジャンル。ゆったりとした夢のような感じがする。普通のトラップとは全然違う雰囲気だよ。クラウドラップもプラグと方向性は似ている。柔らかな曲調が特徴のジャンルだよ。プラグとの一番の違いは、クラウドラップはローファイの影響が強いこと。要するにローファイヒップホップ系統の現代的なチルの影響が強いってことだよ。それとこれはスノ特有の仕様だけど、ラップの文字があるからラップになりやすい。それじゃこの3種類のスタイルがどんな曲を生成するか聞いてみよう。情熱が走るどこまでも止まらないほど燃え尽きても心の奥にあるこの想い永遠情熱が走るどこまでも止まらないほど燃え尽きても心の奥にあるこの想い時が止まるその瞬間瞳の中映る未来星の海に浮かぶ希望暗闇さ時が止まるその瞬間瞳の中映る未来星の海に浮かぶ希望暗闇さえ輝き出す情熱が走るどこまでも止まらない炎を燃え尽き情熱が走るどこまでも止まらないほど燃え尽きても心の奥にあるこの想い永遠に響け情熱の3種類のトラップの派生ジャンルがどんな曲を生成するか聞いてもらったよ。トラップとはまた違った雰囲気になるから好みに応じて使い分けてもいいね。トラップ系のスタイルはリズムを変えやすくいろいろなジャンルをトラップ風にできるから普通のトラップの曲調にこだわらずにいろいろなトラップ風の曲を作っても面白いね。それじゃまたね。